こんにちは、脂身長男です。おはようございます。はい、今日はね、スーパー株のお話です。私ね、株に乗り始めてちょうど1年が経ちましたが、バイク歴は長かったんですけどね、メンテナンス的なこと自分で何もしない、できない人だったんですね。全部バイク屋さんにお任せだったんですが、スーパー株に乗り始めてね、僕も株主という言葉を使ってみたくなったんです。で、 YouTube なり Facebook なり見てますと、株主とね、自分で名乗る方は皆整備をされるんですね。そこが一般の株乗ってる人と株主の違いじゃないかと勝手に考えるわけですが、昔から整備憧れてるとこもありまして、自分でいろいろ覚えたいなというところもあって株を選んだっていうのもあるんですが、これからね、整備しやすいですから、株は他のバイクと比べてね、ちょうどいいや、俺も整備を覚えていこうということで、1年間乗ってまいりましたが、まだ、オイル交換とチェーン調整しかやったことがありません。で、タイヤのね、溝がもう限界に来てますんで、いよいよね、いつかやってみようと思ったタイヤ交換、それにチャレンジしたいと思いました。で、タイヤもそうですが、タイヤ、レバー、チューブ、何もね、持ってませんので、入手しなきゃならんといったところで、いろいろ探したんですがね、なんかやっぱね、アマゾンさんで買われる方が結構多いみたいなんですが、私はこれです。いきますよ、せーの、ドン。モノタロウです。モノタロウさんね、実は僕もあまり知らなかったんですが、義理のお父さんがすごく、いいよと勧めていただいたこともあって、ネットで調べたらね、バイク用品もめちゃくちゃあるんですよ。そしてまた安い。僕はね、実は一番いいのはモノタロウじゃないかなと思ってます。少なくとも株のパーツに関してはですけどね。で、いろいろね、発注したものが届きましたので、それをね、ご紹介したいと思います。それではどうぞ。はい、それがこれです。ドーン。どうですか、でかい箱できましたね。今ね、カッターでテープを切ってきました。じゃあね、開封していきましょう。見えるかな、はあ、よいしょよいしょ。モノタロウのこのね、デザインがいいですね。よし、はい、お、こんな感じです。ドーン。はい、まずはこれね、チューブ、これは 2.5 ですから後輪用ですね。後輪用のチューブね。で、これは、前輪用かな、あ、一緒だ、2.25 から 2.5 ですからチューブ2本ね。前輪と後輪もう両方新しいチューブに変えちゃおうかなと思っております。で、これがリムバンドですね。これ2つ頼んだんですけどね、2個入ってるのかな、リムバンドね。で、これは、お、でかいな、タイヤレバーです。自転車用のタイヤレバーあるんですけど、やっぱり心もとないっていうことで頼んだら、バイクはやっぱ大きいですね。うん、タイヤレバーね、これが2本。うん、こんだけ大きかったらテコも効きそうですね。ね、タイヤレバー。それから、これね、虫回し、ドライバーね、虫外しですね、あった方が絶対いいよと書かれてる方が多かったんで買ってみました、ね。で、メインはこれですね、タイヤです。あれ、タイヤのパターンが違いますね。いいのかな、前後パターン違いますが、右の細いのは前輪、左が後輪用です、ね。これを自分ではめていこうというわけです。できるかどうか分かりませんが。なるほど。よいしょ。で、これらのアイテムを使って、タイヤ交換ね、していこうと思っているわけです。これができたら僕も株主だって言ってもいいかななんて勝手に思ったりしております。
で、何がすごいかと言いますと、これね、虫外し、リムバンド、ね、チューブ2本、タイヤレバー2本、タイヤ前後、ね、合計2本買いまして、合計金額がいくらだと思いますか？じゃがじゃん、7615円です。すごいでしょ。なんか聞くところによると、カブね、バイク屋さんでタイヤのみ前後変えてなんか2万5000円したっていう方もおられるぐらいなんで、結構、取るんだなといったところが感想だったんですが、ね、チューブからリムバンドから何から変えて小物まで買って前後で変えて自分でできたら7615円だということでね、あー、これはありだなと思いました。ちなみにタイヤなんですが、これ安いんですけどね、前後ダンロップです。うん、で、これね、ダンロップだから安いんだけど、わけのわからんメーカーのわけのわからんタイヤじゃないといったところで、私はもう、安心して買うことにはできました。まあダンロップさんですからね、裏切ることはないと思います。まあそういうことで、まあ、今日報告したいことは、株主になるぞ、タイヤ買えるぞということと、モノタロウおすすめですよといったところになります。まあそんなこんなでね、次回株、日記はタイヤ交換に取り組むとこじゃないかと思います。できるかどうか分かりませんのでドキドキです。はい、そんな感じでね、私が買い求めたものをご紹介してみました。まあ、もしね、俺もう全然もっと高い値段で買ってたよなんて方は、ぜひ一度ね、モノタロウのホームページをチェックしてみてはいかがでしょうか。まあね、些細なことですが、皆様のお役に立てればなと思ってご紹介してみました。まあそんなこんなでね、次回タイヤ交換頑張っていきたいと思います。それではまた、油見長男でした。今日も銀髪が輝いてるぜ。どうも、追加で油見長男です。風呂上がりです。モノタロウさんのレビューでね、ちょっと忘れたのがありましたので追加でご報告しておきます。こちら、モノタロウさんってね、24時間以内のその追加発注は前の発注に合算してくださるんで、送料がねかからなくなるということで、ちょっとね、私頼み忘れてたものがあるので追加発注しました。でそれの分を紹介するの忘れてました。あの合計金額にはこいつが入っています。これは何でしょう。あ、請求書が入ってました。この金額、先ほどの金額はあの金額で良かったみたいです。こちらは、こちらで請求書が入っていました。何を買ったか、これですね。ドーン、割りピンです。これね、カブの、リアタイヤを外す際にそのブレーキのね、ロックナットに使うもののようです。これがないとね、ブレーキの、脱落の恐れがあるというか、まあ脱落しないように保険でかけるもんなんですけどね。これは本当に命に関わるパーツなので、使い回しじゃなくて、外すたびに新しいのを使えっていうことで、まとめ買いしました。まあ、まとめ買いっていうか、このぐらいの本数になるんですけどね。まあ、これが、税込み431円といったところです。これで買ったものは全てです。さあ、うまくタイヤ交換できるといいんですが、こうご期待。